日本を代表するプロ野球選手は誰か、この質問を野球ファンに投げかけた時、最も多くの支持を集めるのは間違いなく大谷翔平でしょう。大谷は投手と打者の両方で球界の頂点に立つという、日本のみならず世界中に野球ファンが見たこともなかった景色を見せてくれています。メジャー挑戦4年目の2021年、投手として9勝2敗、防御率 3.18、 156奪三振という好成績を残したかと思えば、打者として打率2割5分7厘、46本塁打、100打点、26盗塁という驚異の数字を叩き出し、アメリカンリーグ MVP に史上19人目の満票で選出されました。2022年はさらに進化した姿を見せつけ、打者では157試合に出場、打率2割7分3厘、34本塁打、95打点、11盗塁を記録。投手としても15勝、防御率 2.33、 奪三振219の成績を残し、 MLB 史上初となる投打ダブル規定到達という前人未到の領域に達したのです。そして2023年には所属するエンゼルスで投打の柱としての働きが望まれる上、第5回 WBC の日本代表に選出され、さらなる活躍が期待されています。そんな大谷の戦いの場アメリカに、今年一人の日本人投手がやってきます。その名は藤浪晋太郎。大谷と同じ1994年生まれで、プロ入りも同じ2012年。かつて大谷の好敵手と目された男が、時を経て同じア・リーグ西地区に属し、エンゼルスと同様にカリフォルニア州に本拠地を置くオークランドアスレチックスに入団。同い年のライバルとの対決が MLB で実現しそうな機運が高まっています。大谷との戦いがこれから始まる。阪神タイガースの投手として10シーズンを過ごした藤浪は、2022年シーズン終了後の10月17日にポスティングシステムを利用した MLB 挑戦を発表。12月1日に MLB からポスティング申請が受理されました。2023年1月14日にオークランドアスレチックスへの移籍が発表され、17日にアスレチックスの球団事務所で記者会見に臨みました。その席上、藤浪は英語を駆使して、富士山と同じように富士と呼んでくださいと挨拶。これから始まるなという期待と希望にあふれていますし、すごく楽しみな気持ちですと意気込みを語りました。同級生の大谷については、世界最高の選手の一人、同級生ですし、楽しみにしてくれている日本のファンも多い、チャンスがあれば思い切って勝負したいと闘志を見せた一方で、その後のアスレチックス公式 YouTube 番組に登場した際には、インタビューアーから、大谷から三振を取ってくださいと言われると全部敬遠しますと返し、笑いを誘っていました。もちろんこれは藤浪のジョークではあったものの、このコメントがジョークとして成立したのは、大谷が勝負を避けられるほどの大打者に成長したからに他なりません。しかし日本のファンの中には、ジョークとは受け取れない印象を持った人も多いでしょう。それほど大谷と藤浪の間には実績で大きな差がついてしまっているのです。期待に応えられなかった藤浪。阪神時代の藤浪の通算投手成績は、10年間で57勝54敗、防御率 3.41、1015奪三振というもの。身長197センチの恵まれた体格で、球界を代表するエースになるとの期待を集めていた割には、なんとも物足りない数字と言わざるを得ません。しかも2016年から7シーズンも2桁勝利から遠ざかり、阪神最終年となった2022年も3勝5敗、65奪三振、防御率 3.38 という平凡な成績に終わりました。この成績でどうしてメジャー移籍ができるのかという疑問も湧いてきますが、確実に言えるのは、長年にわたり藤浪が本領を発揮できていないという点です。しかも藤浪は大谷と同い年、
その名の通り、遥か彼方の高みに飛翔していった大谷とはあまりに対照的な低迷ぶりに、野球ファンはやきもきしていることでしょう。何せ2人のライバル物語は11年前のあの聖地で始まったのですから。宿命のライバルを予感させた甲子園での対決。1994年4月12日に大阪府堺市に生まれた藤波は、中学時代にすでに球速142キロをマークするなど大気の片鱗を見せ、大阪桐蔭高校に進学後は1年夏からベンチ入り、2年夏からエースとして活躍を始め、2012年の春の選抜大会に出場を果たすと、史上初の全5試合で球速150キロ以上を記録し優勝。続く夏の選手権でも準決勝、決勝と2試合連続で2安打完封勝利を果たし、見事に春夏連覇の偉業を成し遂げました。春の大会1回戦では大谷翔平を擁する花巻東と対戦。超高校級の両者による注目の対決が甲子園で実現したのです。2回に藤浪から右翼席に本塁打を放った大谷は、5回まで2安打無失点6奪三振の好投を見せましたが、後半に崩れ、最終的に8回3分の2を11奪三振11四死球で9失点で敗戦投手になり、9回を完投し12奪三振2四死球2失点に抑えた藤浪に軍配が上がりました。共に190センチ以上の長身で150キロを超える球速を誇る藤浪と大谷の初対決にファンは酔いしれ、今後も宿命のライバルとして相対することを予感させました。その年のドラフト会議で藤浪は阪神に、大谷は日本ハムに1位指名され入団。リーグは異なるものの、球界を代表する選手としてお互いに切磋琢磨していくことが期待されたのです。突然狂い出した歯車。プロ入りした藤浪の滑り出しは順調でした。2013年3月31日のヤクルト戦でプロ初登板初先発、高卒新人の開幕3戦目での先発登板は、松坂大輔、涌井秀明の4試合目を抜いてドラフト制施行以降では史上最速でした。4月14日の甲子園での横浜 DeNA 戦で6回を被安打5、4奪三振で無失点に抑え、プロ初勝利を記録。4月は1962年の尾崎幸雄と並ぶ高卒新人史上最多タイとなる3勝を挙げ、ドラフト制導入以降では史上初の快挙となりました。8月には4勝をマークし月間 MVP を受賞。同月31日には10勝に到達。セ・リーグで高卒新人がシーズン10勝を挙げたのは1967年の江夏豊以来46年ぶり5人目で、阪神の往年のレジェンド投手に堂々と肩を並べました。最終的には10勝6敗、防御率 2.75、 126奪三振の好成績を残し、新人王こそその年16勝を挙げたヤクルトの小川泰弘に譲ったものの、期待通りのルーキーイヤーとなり、今後の成長に俄然期待が高まりました。2年目の2014年も持ち味を発揮。7月15日の対中日戦で9回を自己最多タイの13奪三振1失点でプロ初完投勝利を挙げ、8月1日の甲子園球場開場90周年記念試合となった DeNA 戦では、江夏豊、村山実らに並ぶ球団タイの7者連続三振を奪い、阪神の歴代エースたちと同じ勲章を手にしました。11勝8敗、防御率 3.53、 172奪三振でシーズンを終え、絶対的エースの階段を着実に登っていました。そして3年目の2015年、藤浪はさらに飛躍します。5月20日の甲子園での巨人戦でプロ初完封勝利を飾り、ルーキー以来3度目の出場となったオールスターゲームでは、先発し3回を完全に抑えて投手では
21歳3ヶ月の最年少で MVP を受賞しました。さらに8月14日のヤクルト戦で7回2失点に抑えて勝ち星を3年連続の2桁に乗せ、9月15日の対中日戦でシーズン200奪三振を達成しました。14勝7敗、防御率 2.4、221奪三振でシーズンを終え、初の奪三振王を獲得。名実ともに阪神のエースとして君臨することになったのです。ここまでは順風満帆としか言いようのない成績を残し、今後も球界を代表する投手として活躍を続けるだろうと誰もが期待しました。翌年から思わぬ不調に見舞われるとは誰も想像していなかったことでしょう。運命の分かれ道となった2016年4月12日に3勝目を挙げ、滑り出しは順調だったものの、その後6試合勝ち星なしが続くなど振るわず、結局前年の半分の7勝にとどまり、与えたフォアボールは70個と2年続けてリーグ最多となり、制球面の課題が浮き彫りになりました。そしてこれが現時点までに規定投球回に達した最後のシーズンとなったのです。あまりに長い低迷期、2017年シーズン序盤では7試合に先発として登板し、3勝3敗、防御率 2.66 を記録するものの、平均投球回が6回を満たさない上に36四死球を出すなどコントロール不足に陥り、5月27日に登録抹消されました。それから長い2軍生活に入り、1軍に昇格したのは8月。しかし結果が伴わず、再度2軍落ちを味わい、この年は3勝止まりに終わりました。2018年も制球難を克服できずに1軍と2軍の往復となり5勝に終わり、同年にメジャー挑戦を果たしア・リーグ新人王に輝いた大谷との差は開く一方でした。2019年には入団以来初めて2軍で開幕を迎え、8月1日にシーズン初めて昇格するも、わずか1試合の登板のみで2軍行きを告げられ、そのままシーズンを終えました。2020年は3月26日に感染症の陽性が判明、4月23日に記者会見を開き自身の行動を謝罪し、野球以外で世間を騒がせることになりました。開幕はやはり2軍スタートとなり、この年は1勝6敗と低迷。2021年は自身初の開幕投手に抜擢され、再起を期したものの勝ち星は伸びず、シーズン成績は21試合の登板で3勝3敗にとどまり、2022年も2年連続で開幕投手を務めたものの、再び感染症に見舞われ登録抹消。シーズン初勝利は8月20日まで持ち越され、3勝5敗でシーズンを終えました。7シーズン2桁勝利から遠ざかり、すっかりエースの座が霞んでしまった感がある藤波。その間メジャーで戦う大谷は異次元の記録を次々と打ち立て、世界を席巻していたことを考えると、両者の明暗がくっきりと分かれてしまった印象です。長期にわたり不振が続いていることについて、球界では藤波がイップスを発症しているとの指摘が相次ぎ、メンタル面で問題を期待していることを主張する声が上がっています。その一方で阪神 OB の評論家江本武則は、2016年の時点で心の問題ではなく走り込み不足が要因と語り、桑田真澄も評論家時代の2018年3月に行われた藤浪との対談の中で、藤浪くんに足りないのは技術力と述べています。藤浪本人は自身の制球難について、技術的根拠がなくフィーリングだけでやってきたと分析していました。2017年のシーズンオフに行われた動作解析の結果、疲労の蓄積や筋肉量の増大などによって体の使い方のズレが生じていることが判明し、体を正しく操るための技術が不足していることが制球難の要因と結論付けられました。その後の試行錯誤の末、2022年8月の1軍再昇格後は、救援で投げた最終登板を除き、
6試合先発して5試合で6イニング以上投げ切り、8月13日の中日戦、同月20日の巨人戦はいずれも7回1失点の快投、2試合連続無四死球と好投。この6試合はクオリティスタートを達成し、全試合で四四死球を3以下に抑えるなど安定感を取り戻しつつありました。復活への手応えを感じさせた中、シーズン終了後に藤浪の動きが注目を集めるようになります。メジャーで完全復活、前代未聞の挑戦へ。2022年10月17日にポスティングシステムを利用した MLB 挑戦を表明した藤浪は、2023年1月14日にオークランドアスレチックスに移籍することが発表されました。阪神を取材するスポーツ紙記者は、藤浪は他競技のアスリートと交流が広いように、自分が知らない世界に興味を示すタイプ、近年は思うような結果を残せなかったが、新天地でモチベーションは高いでしょう。食生活や環境で米国に馴染めない選手がいますが、おおらかな性格なので問題ないと思います、と藤浪の挑戦を好意的に捉え、さらに、日本球界で活躍を続けてメジャー挑戦する吉田正尚、千賀滉大に比べると世間の期待値は低いですが、さっきの夏場のような投球を披露できれば十分に活躍できると思います、と2022年の8月以降に見せたピッチングがメジャーでも再現できれば成功の角度が上がると指摘しました。実際に契約を結んだアスレチックス側も、最近の藤浪の投球を見て総合的に獲得を判断したとみられ、それは1年325万ドル、約4億2000万円、プラス出来高100万ドル、約1億3000万円の契約内容に現れています。1年を通してフルに活躍していない選手にしては、異例の好待遇で期待の大きさがうかがえます。現地で取材する日本人記者は、アスレチックスで活躍すれば強豪球団からさらに好条件のオファーでステップアップできる可能性がある、スプリングキャンプからアピールして存在感を示してほしいですね、と期待をかけています。従来は日本のプロ野球で好成績を残した選手が次の年にメジャー挑戦というパターンがほとんどでしたが、7年も2桁勝利から遠ざかる中でのメジャー行きはまさに異例中の異例。阪神でコーチを務めた評論家の高城信弘は、メジャー挑戦を藤浪が口にした時は驚いたとした上で、阪神の藤浪として自分を変えることができなかったから環境を変えようと思ったのか、日本にいても同じことの繰り返し、周囲の評価からも逃げ出したかったのか、米国で心機一転気持ちを切り替えて新たなスタートを切りたいと考えたのかもしれない、とその心情を推し量り、彼には最高峰の大きな舞台で精一杯頑張ってほしい、ニュー慎太郎を見せてほしい、とエールを送りました。成績が振るわぬまま海を渡ることに疑問の声が湧き上がる中で、藤浪がメジャーリーガーとして歩みを始めたのは紛れもない事実。日本で長らく結果を残せなかった悩めるエースがメジャーで復活するという前代未聞のサクセスストーリーに藤浪は挑むことになったのです。大谷との10年ぶりの再戦は来るか。こうなると俄然注目を浴びるのは大谷との再戦の行方です。実は藤浪と大谷は NPB ではわずか一度しか対戦していません。2013年5月26日に甲子園で行われた阪神対日本ハム戦で、藤浪は先発マウンドに立ち、大谷は5番右翼で出場。藤浪は2回無視二塁の場面で打者大谷と対戦。初球は150キロのまっすぐでファウル、2球目も直球で追い込むと、カウント1、2からカットボールを投げレフトフライに打ち取りました。ただその後は大谷が意地を見せ、2打席続けて2塁打を放ちました。それから早10年、同じア・リーグ西地区のチームに属する2人の対戦に期待が膨らみます。二刀流として投打で前代未聞の活躍を見せ、さらに進化の途上にある大谷翔平、かたや虎のエースとして
天国と地獄を味わい、長い挫折と苦難の日々を過ごしてきた未完の大器藤波晋太郎。それぞれの道を歩んだ果てに MLB の舞台で10年ぶりに相まみえる瞬間が刻一刻と迫っています。2012年の春の甲子園から始まった同級生2人のライバル物語はこれからが本番なのかもしれません。2023年シーズン両者の対決に目が離せません。ここまでご覧いただきありがとうございます。ぜひあなたの感想をコメント欄やグッドボタンで教えてください。今後もプロ野球に関する動画を投稿していきますので、高評価とチャンネル登録をお願いいたします。